はい、おはようございます。ビーレジェンド鍵谷です、今日はですね、僕の朝ごはんと先日もね、あのプロテイン飲んでるって話したんですけれども、朝ごはんとあとお昼ランチを紹介したいと思います。なぜこういう紹介をまたするかというとですね、実は先週から僕は減量期に入っておりまして、ちょっと1ヶ月ね、ちょっと絞ってみようかなというふうに考えております。実はお菓子の食べ過ぎでですね、お腹出てきてたので、ちょっと一旦お菓子をストップして、そしてトレーニングもまあやってたんですけど、ちょっと仕事が忙しくてがっつりできなかったので、ちょっとね、弊社の方でジムの方でビップトレーニングっていうのをやってるので、そのビップのトレーナーにですね、ちょっと1ヶ月だけついてもらってですね、絞ってみようかなということで、今やっております。そして今、まあ、一つずつ説明していきたいんですけれども、これが今日の僕のランチです、ね、だいたい牛肉こんな感じでね、こういう、赤身、ほとんど赤身の牛肉をですね、だいたい150-160g とですね、あともうこういうね、こういうの100円ぐらいで売ってますから、もうこれこのまま入れるだけなんで、ただ肉を炒めて入れるだけです。もう非常に簡単な、ランチです。そして、大体こういったものを食べてます。そしてあと、まあ間食にね、こういうプロテインを飲んだりですね、あと、これね、何か分かりますかね、もうこれ紹介したかな、わーん、分かりますかね、はい、今出来たてなんで湯気が立ってますけれども、ゆで卵を作るね、機械なんですよ。もうここでね、レンジで、レンジでですね、セットをすれば、もうそれだけでできてしまうっていう代物です。そしてこちらが、これは朝食です。じゃーん、はい、白身に見せかけて実は、はい、ただの目玉焼きです。全卵2個でございます。でこの全卵2個を朝食にします。まあ、これは塩コショウだけです。ちなみにさっきのお肉を炒めたのはオリーブオイル少々でジャッと炒めて、で、お醤油をさっとこうかけてます、ね、でまず朝は、これちなみにそんなバナナです。ビーレジェンドそんなバナナで、あとグルタミンと、ビーレジェンドグルタミンとビーレジェンドビタミンミネラルも飲みます。でこれをですね、はい、まず起きてすぐにプロテインを飲んで、そして、今日はね、卵を朝からすごい取ります。で、まあ、さっきのねゆで卵、そうだな、まず今、これ7時半から8時ぐらいに朝食をとって、で、まあ状況によるんですけど、11時半ぐらいに小腹が減ったらプロテインを飲んで、でまあ飲まない時もあるんですけど、そして12時から1時ぐらいにお昼ご飯、さっきのねこのお弁当を食べて、そして4時ぐらいにプロテインウォーターを飲んで、そして夜も実はこのメニューです。夜もこのメニューで、夜このメニュー食べるのは、まあ、トレーニングの時間によるんですけれども、まあ7時ぐらいに食べるか、もしくは、トレーニング終わって帰って、まあ、9時ぐらいに食べるか、そんな感じです。で9時ぐらいに食べる前にトレーニング終わった後にプロテインを、プロテインを、まあ、プロテインウォーター1本飲みます。そして、食事をとって夜寝る前にカゼイン、でこんな感じの1日の食事です。またねちょっと別の動画で、食事については説明していきたいと思います。ということで今回は僕の朝食そしてランチの紹介でした。また。